ちは。これが必ず順番としては右から左の順で開いていきます。右開いて次左開くっていう順番ですね。はい。でこれの開きが悪い。あ、もうね、ほんとこれなんかたまたま書いたけども、左右差が出る。左と右で。そうなると花粉症が出るわけです。